更新モドリッチ38歳レアルマドリードの10番ですこれ。レアルマドリーは26日クロアチア代表 MF ルカモドリッチと2024年6月まで契約延長したことを発表した。2012年にレアルマドリーに加入して10年以上主力として活躍し続けるモドリッチ、11シーズンにわたって公式1488試合に出場し、チャンピオンズリーグ史上初の3連覇を含む同大会ごとの優勝や3度のラリーガ制覇、5度のクラブワールドカップ優勝など数々のタイトル獲得に貢献してきた。レアルマドリーとの契約が6月に満了することで今夏の去就が注目されてきた37歳のベテランに関して、移籍専門記者ジャンルカジマルティオ氏によると、アルヒラルが年俸2億ユーロ約312億円の3年契約を提示。しかし今季も公式戦52試合に出場した白い巨人のレジェンドはレアルマドリーからの契約更新オファーを受け入れ、残留を決断した。レアルファンじゃなくてもサッカーファンなら嬉しいニュース。マドリーへのクラブ愛が全て。おそらくラストとなる来シーズンで、リーガ制覇と CL セミファイナルのリベンジを果たすことに期待。まさにレアルの象徴、移籍しなくて本当に良かった。良かった。まあ最初からサウジなんて選択なかったんだと思うけど。モドリッチさん本当はまだ20代とかですよね。モドリッチ27の契約延長か。あと11年いけるのでかいな。さすがモドリッチ。マドリーの10番の呪いを破った男。ずっとマドリーにいてください。鉄人だね、ほんと。モドリッチはサッカー選手の模範であり夢であってほしい。このままずっと。一時 J リーグ移籍の噂あったけど、小屋引退までマドリーですな。312億。年俸312億とか普通にキモいねん。サウジはうざい残ってくれるモドリッチ最高。1年の給料で国動かせるのやばい、これがオイルマネー。モドリッチしか勝たんわ、ほんと。